この生活の虜になっちゃうよ、レイデー。光を失ったお下がりの宝石をどこしえりまくって。エナさん、歌いましょう。そんなクイクイ来られても。お手並み拝見。じゃあ見てな。救いが義務になるなんて、まるでフィクション。トレパネーション受けた気分になってんだ。足掛けと踏ん張りに縛られて、たった一度の光で会うため、やっぱりあれないね。吹き飛ばされた何かを、そういうエルなんだって。吹き飛ばされたものはまんべんなく残さず平らげて、優等生なし人、誰よりも無個性だった。進めば都って帰るか、まだ何度も何度も吐き捨てて、あたくの箱を食べる行為がそれ自体が、この調子でいこうね。さあ、どんどん上げていくよ。